ご視聴いただきましてありがとうございます。以前自分の動画でこのくまモンバギーにこのアクロショットの大きいタイヤをつけて走らせようという動画と、 DT03 のネオマイティフロッグに 10.5 ターンのブラシレスモーターをつけて走らせようという2つの動画があったのですが、その2台ともその動画以降走らせていません。まあ、動画の最後にですね、なんか次はサーキットでこの車走らせたいですねと言っておきながら、まだ走らせていませんでした。なので今回はこの岐阜県土岐市マイホーム、こちらに持ち込んでこの2台走らせてみようとやってきました。先ほどはくまモンバギーを走らせていたのですが、人工芝のバギーコースなら少しはグリップするかなと思って期待はしてたんですが、ちょっとやっぱり小回りが効かないというか走りづらいので、やはりサーキットで走らせるにはこのタイヤ難しいのかなといったのが今のところの感想です。またこの日はね、まあ、この日はというかこの日もですね、非常に暑くてですね、適度に休憩をしながらラジコン楽しんでまいりました。このマイホームにはこの休憩所がありまして、こんな感じでね、すごい大量の雑誌が、特にこの昔のラジコンマガジンなんかね、これだけで結構一日楽しめちゃうんじゃないかっていうぐらい、豊富にありますんで、いつもですとね、時間がもったいないんであんまり休憩所って使わないんですけども、やっぱり暑いんで適度に休憩をしながら、休み休みラジコンを楽しんでまいりました。それではこの後、くまモンバギーのちょっとオンロード走行を楽しんでみたいと思います。ここからですね、DT03 走らせたいと思います。いつもだったらちょっとネオマイティフロッグで走らせるんですけども、今回はちょっと気分を変えて、以前なんかホットショット風のボディを作るって言ったボディ、あれなんかちょっと後で失敗してちょっと作り直したんですけども、そのボディと青いタイヤのホイールはめてちょっと気分を変えて走らせてみたいと思います。モーターはもちろん 10.5 ターンの、これタミヤ製だもんですからリフェバッテリーで、今回は走らせております。今までの 17.5 ターンのリボバッティと比べてどうかなという感じなので、ちょっと楽しみでもありました。
ここから先はですね、オンロードでも DT03 走らせたんで、まあ、その様子なんですが、まあ、2台、この2台走らせてみた感じとしましては、まあ、くまモンバギーの方はやっぱりちょっとサーキット向きじゃないなと、まあ、あのタイヤに履き替えて、まあ、人工芝のバギーコースも、まあ、オンロードも両方走るそれなりの万能な車を目指したんですが、やっぱりねグリップ感がないもんですから、オンロードはツルツル滑りますし、まあ、ジャンプのあるバギーコースだとやっぱプラボディだもんですから、着地の瞬間なんかちょっと壊れるんじゃないかっていう心配になるような音を出すもんですから、やっぱりあんまりこう激しく走らせる車じゃないなと思いましたので、まあちょっとくまモンバギーに関しては、まあ、あんまりサーキット走行、まあ、ボディは違うボディに変えて DT02 として走らせるのはいいんですけど、まあ、くまモンバギーとしてはあんまり走らせない方がいいかなと思ったりもしてしまいました。まあ、DT03 に関しましては、もともとね、このマイホーム用に、走らせるように作った車なもんですから、もう全然問題なく、走ったんですけど、やっぱ 10.5 ターンのブラシレスモーターだと、まあ、リフェバッティとはいえ、なんかジャジャ馬みたいな感じで、まあ、速いは速いんですけども、まあ、扱いやすさだけで言えば、今までの 17.5 ターンのブラシレスモーターの方が、まあ、マイホーム向きだったかなと思うんですが、まあ、これはこれでちょっと楽しかったりするんで、しばらくこの状態でまた走らせてもいいかなと思いました。それでは今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。